すいません。いいね。結構男らしいね。デリカシーない。やばすぎでしょ。男らしいやばい。のんでりうん、勢いいいねとかならいいけど。やっぱ男らしいは嫌か。いや、私だって可愛く、次くしゃみ出るとき、学校用のくしゃみするわ。口みたいなやつね。そうそうそう。何の意味があるののやつね。お前バネ飛んでのやつね。全然気持ちよくないやつ。